とりあえずポップなビートで逃げ出したい。現実から遠く目をそらしたい。全然いいこともなくてシステムバットってそれないぜ。今日くらい許してほしい。とりあえずポップなビートで逃げ出したい。現実から遠く目をそらしたい。ずっとずっと鳴りやまないで。ここで登場 MC 濱家。クッキーならお手の物、素材を生かすのにたける。もちろん食材だけじゃないぜ。プライスレス大切な人のためメキマネー。コート白状分けられ